はい、ロードスターの紹介をようやくしていきますけども、ずーっとね、雨続きで、で雨降ってると、こうボディカバーかけてる車って、ね、ボディカバー外したくないんだよね。だから、雨が止んで、ある程度ボディカバーが外れた状態で、外したい。で、普段もそうなんですよ。だから、もう濡れた状態の時にボディカバーかけるのは嫌なんで、そういう時は家の、屋根のある家の方の屋根付きの駐車場に入れるんですけど、そうじゃないときは、この砂利の駐車場に、私の車なんで、うちの奥さんの車がうちのメインカーなんで、そっちがまあメインでね。そっちはまあ奥さんがね、通勤にも使ってるんで、これはまあ私の趣味車なんで、あ、そこボディカバーは安っぽいペラペラですけど付属します。で、撮影は今ね、これ360度カメラを首から下げた状態で、撮ってます。で、あとマイクはラベリアマイクをつけてますけど、ちゃんと入ってるかどうか不明です。あとはね、オズモポケットで、撮っていこうと思います。だから、ボディカバーをどけるとこういった砂が浮いてたりしますね。じゃあまず、外観の説明をしましょうかね。後ろなんですけど、これが、ヒッチメンバーが、ついてますが、これはまあ私が、アメリカからヒッチメンバーを取り寄せて、自分でガレージで付けたということで、まあ、その辺はブログに書いてあります。で、何回か、ちゃんとトレーラーを、何回かって言っても3回くらいか引いて、一番遠いところは、群馬県まで行ってるんで、高速道路も使ってね、ちゃんと付いてると。まあ、でも、ただ、使うときにちょっと確認していただいた方がいいかもしれません。で、950登録がしてあるので、このまま引けます。で、口がね、この口は、このご存知の方は知ってますよね。3種類あると。一番、これはその3種類ある中の一番小さい口になってます。で、これにつけるヒッチキャリアも付属するんですけど、それについては後ほどにしましょうかね。で、これ取り替えられてますけど、これはノーマルのものもさっき見つけましたんで付属します。で、ホイールは、これね、前のオーナーがね、イスズジェミニの純正じゃねえかなって言ってましたけど、まあどういう経緯でこれがここについてるのか、まあ前のオーナーの話なんでね、私は知らないんですけど、これ BBS のホイールなんですけど、これね、ロードスターの純正オプションで、オプションカタログにちゃんと書いてあったんで、その辺の数字は謎ですけど。だから14インチなんですよ。ね、14インチの BBS って珍しいよね。まあまあロードスターはノーマルが14なんでね、インチアップすると15にすると。あ、そうそう。で、タイヤはね、175の、65R14 というのがついてます。車に優しいというか、幅を狭くし、燃費を稼ごうというか、ケツが出やすいというか、まあ、いろんな考え方はあるでしょう。まあ、外観は、で、ここがね、クリアハゲ。わかんねえかな。クリアハゲになってます。それから、あとね、この部分。白っぽいんだよね。で、なんでこの車こういう風に白いのかなって不思議に、こっち側だけなんですよ、しかも。と思ってたら、なんか緑色のロードスターってここが白いの。緑じゃなくても、あれか、ロードスターの古いのってここが白いのってさ、結構あるんだよね。あ、これちょっと、茶色いなね。これブレーキパッドのカスタム。あって、この車の、なんか特性なのかもしれない。で、まあ、オーナメントがね、変えられてますけど、これもノーマルがさっき発見しました。知らなかった。これノーマルの方が好きだったのにな。で、あと、出品情報にも書いた、このクリアレーン、わかるかな？ここ。ここにひびがいってますよね。でも、一回もこれ、車検場で指摘されたことないんで、ちょっとわかりません。で、あれについてはスペアパーツも前です。で、ホロは2年ぐらい前に、元のオーナーと一緒に取り替えたんで、綺麗です。中も綺麗に見えます。で、これはまあ私が何年か前につけたものです。で、これ、で、ハードトップがあったんですけど、ハードトップはもうすでに売却しました。で、これがね、外れなくて、これそのままになってます。ただ、室内の左右の部分は外してしまったんで、その部分のプラスチックは中入った状態になってますね。とりあえずトランクの中を綺麗じゃねえけどさ。まあ一応、でね、配線が、これ、そのままぶら下がってますけど、これバックカメラのね、配線。ここにカメラが、
ドライブレコーダーのカメラなんですけど、ドライブレコーダーのカメラついてるからその線がありますんで、本当はこう内張りがね、こことかね、こっち側に本来はあるんですけど、ないです。でこれバッテリーの部分のカバーがあるんですけど、まあ使ってません。でまあスペアタイヤがもちろん付属というか、まあ、あります。で工具がね、ロードさんの工具はこれとこれが袋に入った状態だったんですけど、袋はもうなくなってます。でジャッキの軸と、まあ、ジャッキは、ここにあります。で一時期ね、この部分のパッキンから雨漏りしてたんですけど、それはもう止まってます。ただ他にもなんかね、雨しみるとこあるんでしょうね。ここちょっとね、水がちょっと溜まってますね、ほんのちょっとね。まあ、こういうのもね見せておきますよ。もう古い車なんでね、後からいろいろ、ここは乾いてますよね。ずっと溜め続きだったんだけど。でバッテリーは純正じゃなくて、こんなんがつけてあります。でこの奥にね、見えるかな、1ヶ月に何回かしか乗らないんで、カットオフスイッチがここにつけてあります。で普段はだから、バッテリーのターミナルがカットオフスイッチで外れてる状態に、今オンにしましたけど、になって今で、あ、これね、これはこの丸いのね、後ろにつけるやつです。でこれじゃあこの10日ぶりぐらいかな。でコールドスタートどうなのかっていうのも、じゃあ今ここで、白状というか、このエンジンかけた状態でどういうふうにエンジンの挙動がどうなのかというのも、もう公開してしまいましょう。こんな感じでエンジンはかかります。まあアイドリングは今エアコンはオフの状態ですよね。で、今こうとね、ドライブレコーダー、こうなんていうかな、この前後のドライブレコーダーで、Android ナビの方はターミナルが外してあるんで起動中になっちゃうんですよ。だからしばらくかかります。最初の要はバッテリーが外れてる状態からなんで、通常だったらまっすぐパッと立ち上がるんですけど、まあ、ちょっとこのアイドリングのままにして他説明しましょうかね。他気になるところは、まあ、バイザーね、助手席のバイザーがちょっとこうな、こんな感じになってますね。あとちょっと一回止めるかな、私物というかね、付属しないものが映っちゃうかもしれませんので、あ、でこれはもちろん付属します。でここに、かるかな、思い出した時に言っとかないと忘れちゃうから、 14.5 って出てますよね。 14.6 でこの、レーダーがいいのはここに電圧があるんですね、出てるんで、まあ、これ気にした方がいいですよ。古い車なんでオルタネーターが行くと大変なことになるんで、でこのレーダーの電源はこの奥から配線して取ってますけど、このドライブレコーダーの配線というか電源はこのアクセサリーソケットから通ってます。っていうのもレンタカー、これだけね持ち出して、これだけ持ち出してレンタカー借りた時に使ってたんで、こういう状態になってます。でですね、他さっと説明するところは、エアコンかけてますかね、まあ後にするか、とりあえずでちょっと私物片付けてからちょっと続きのビデオを撮ります。あ、もうアイドリングね、こう回転下がって、暑いですからね今日ね、ちょっと空ぶかししてみます。うるさいですね、はい、ちょっと怒られるかもしれない、ちょっと一旦止めます。はい、エンジンルームです。ちょっと今ねエアコンがオンの状態で動いてます。というのも、まあエアコン冷えるかなっていうのを見るために、エアコンがオンの状態で回ってる、エンジンの状態はこんな感じです。はい、で、溶けちゃってるよっていう話は分かるかな、こうカメラがね熱に弱いかもしれないからあんまり近づけられないけど、箱足の向こう側、この箱のね角のところがね溶けてないです。であとこっち側のこのチューブの部分の銀のテープが貼ってある裏側も溶けてないです。でこの箱もプラスチックのそのダクトも新しいのが付属しますんで、もしよければ自分で取り替えてください。おそらく取り替えてもしばらくするとまた長くでしょうけど、その辺はまあ各自工夫してくださいって感じかな。このまあだからエンジンはこういう仕様のエンジンですよということで、あとそうそう
エアコンがね、R12 じゃなくて 134A というのかな、新しいフロン2の対応のに交換してあるんで、ここ H 高圧側低圧側ってで、ここにホースをつないで、ガスのチャージをすると。まあ、どうやってガスのチャージをするかは私の過去の動画を見てもらうとかすれば、まあ、よくわかると思います。ちょっと吹かしてみますか。あるか。ちょっとこのくらい離してたか、私の手の動きとエンジンの回転わかるかな。まあ、これあくまでまあエンジンルーム内での音、しかもラベリアマイクで拾ってるんでね、排気音とはまた違うんですけど、なんかさっきよりもう滑らかな音になったな。まあ、ちょっとじゃあエアコンが冷えるかどうか中見てみましょうか。エアコンのガスは6月の22日かななんかに入れたんで11日ぐらい前ってこと。あれもうちょっと前。吹き出し口の温度が分かるかな、今 18.1 とかですね。だからあでも、まあ、涼しいですけど、キンキンってことではないな。だからおそらくは、ちょっと止めますね、上部さんから。おそらくは1ヶ月ぐらいで全部抜けちゃうかもしれないです。で、抜けた時は車検証とホース付属しますんで、ちなみにこの メーターの部分はこれは当てにならないです。これもうメーター壊れてるかもしれないです。これアストロだったかなで買ったこうホースと、なんかガスがこれが今のところまだ7缶いますけど、まあ、多分7缶の状態でお届けできると思います。まあ、ガス抜けたらまあ私が使っちゃうから減るっていう意味で減る場合もありますって書いてあるんですけど、まあ、多分7缶いくと思います。あとは何だろう、こう入ってるのドリンクホルダー、これ ETC はここにつけておきました。ただこの ETC は新セキュリティ対応のじゃないので、あと何年かするともしかしたら使えなくなるかもしれません。でこの Android のナビは初期化して、お渡しします。どうしてもなんかちょっと Google とかね、 Yahoo とかのなんだユーザー関連が本当にクリアになってるかどうかってわからないんで、それはクリアにしてお渡ししますんで、あとはもう気がついたところからどんどん喋っていきます。これこことここに明かりがつくはずですけどつきません電球が切れてるのか配線がおかしくなってるのかわかりませんけど、そう、これが、この USB 出てると、これがこの Android のナビ、Atot の A6 の出力なんで、ここは、まあ、電源を取ったりとか、他のものをつないでデータをこっちへ送り込むとか、まあ、中に使ってください。Atotの説明書は、大したこと書いてないんですけど、箱とか、確かありましたね。そう、これ、マグネットの、よいしょ、マグネットのこの丸いのが、これね。プレートがね、余ってるのがあったらそれも差し上げましょう。これこっちにしまっとくか。で、ここでセンターコンソールの、ここはこのボタンで、これはね、レンジオープナーなんで、このボタンでトランクが押すとポコンとトランクが開きます。で、これが給油のものです。で、これは、全然使ってないんで電池があるかわからないですけどこのレーダーの、このとか全然出せねえな。レーダーのリモコンです。で、あと、このちっちゃい六角が入ってますけど、これはこのシフトノブ、まあ、この間変えたんだけど、なんかね、緩むことがあるんだよね。この下の芋ネジが緩むことがあるんで、これをがグラグラしてきたら、これをこのゴムのこの丸いのを下にグッと押し下げると、これをね、押し下げると芋ネジが3つあるんで、それをこれ締めてください。これでで、あとごめんつい最近なんですけど、こうブーツがね、ちょっとここわかるかな、ちょっとだけブーツ破れてしまいました。破り口が新しいよね。これいじっててね、破ったっていうかね、この間もしかしたら俺じゃないかもしれない。クラッチを取り替えてもらった時に、これ外したって言ってたんだよね。その時にその人がやったのかもしれない。新しいんだよね、破れ口が。あとは、何を説明しようかな。
あでこのちょっとかびてるとか汚れてるというか、このね真ん中につけるそのウィンドウシールドというかね、この椅子のここの間につけるやつ、それから話が飛び飛びで申し訳ないです、あのこのちゃんとフロアマット純正のままですよ、 V スペシャルって書いてあるでしょ、いいねかな。で、これはこのカバーです。で、あと前オーナーがこれは価値あるんだよって吠えてたM2 のアルミ削るし、これだけで結構高いですよ。で、ドアはここに、パワーウィンドウのスイッチがあるんですけど、これは死んでて、くるくるメーカーに取り替えてあります。だからまあパワーウィンドウのトラブルはないと思ってください。でスピーカーがねちょっと浮いてるんですよ、なんかいいスピーカーにね前のオーナーが取り替えて、ちょっとその結果きちんと閉まらなくなってます。でちゃんといいスピーカーもちゃんとつければ浮かないらしいですけど、ちょっとねいい加減につけちゃったらしいです、その辺は気になったら直してください。まあこっち側の方が浮いてんな、おいこっち側もスピーカーの浮いてます。だからスピーカー結構いい音しますよ。その辺はね、だから前のオーナーはこだわりがあって、だからこの車がうちに来た時はここにねこう外すからっつって、オーディオレースの状態でうちに来て、で私はしばらくここに単なるその軽トラについてるようなラジオをね、ここにスピーカーがついてるようなラジオをつけてたんですけど、その後まあこれあととのナビにつけました。まあその辺の顛末もね全部ねブログに書いてあるんですよ。で、どんどん思いつく限り喋っていきますけど、これ助手席はそのまんまです、そのままで結構綺麗だと思いますよ。この電子機能でね普通ミシミシになってる車多いんですけど、まあ、助手席に人を乗せることがほとんどないせいか割と綺麗です。ただこのヘッドレストのスピーカーは使ってないです。配線はね生きてるかもしれないんで、これを外したら、ここ外したらいけるかもしれません。で運転席の方はあの前のオーナーがシートカバー、似た色のシートカバーを手に入れてきてつけてて、私もこれを外したことがないので、この中がどうなってるか分かりません。怖いもの見たさで外したりはしません。から真ん中はね、時代ですね、真ん中は灰皿で、物によってはここをね小物入れに取り替えるオプションもあったんですけど、灰皿のままです。で、開けるとなんか妙な紐とね、シガーソケット、これはまあここにねやれば多分使えるかもしれません。あとなんだこれ、アップダウンって書いてるな、あこれはここですね、ここにねアンテナのね、上下させるスイッチをつけてたんですよ前のオーナーは。ここもまあ慣れの果てです。なんでこの線で説明しましょうか、なんでこれがこんなところに入ってるかというと、このセンターコンソールを分解するときにここを外すんです。そのこの部分をこうまず、まあ、分解の仕方っていろんな人が紹介していると思うんで、そこを見ていただくといいんですけど、こういう紐をここの中に通して、この紐ガッと引っ張ってこことここをまず外して、この中のネジを取ってっていうんでここ分解するんで、そのまま入ってるんだと思います。それです。はい、でまあそのまま入れときます。よいしょ。でですね、何を説明しようかな。じゃあ、ホロの開け方とかやっとく。これここね押してこうね、こっちもね押してよいしょ、こうね。で、純正のもちろんその前に窓は、両側の窓は開けるっていうか全開にする必要はないんですけど、少し隙間開けとく必要があります。で純正はここにファスナーが、この部分にファスナーがあって、ファスナーを開けてからこう屋根開けるんですけど、これファスナーがないんでこのまま開けます。で、ちょっと雨降るといけないんで、まあ、今日はまあ開けませんけど、閉めるときはこれこうやってガッチャンってやって、でよくやらかしてしまうのがこのままこうやってやって、ここに隙間ができてしまうとかね、うまくはまってないっていう場合が多々あります。あの特に古い車って、このロード差もそうなんです、ここ結構減ってて、こういうこのね減っててうまく噛み合わないっていうことがあるんですよ。でそこはもう確実に噛み合わせを確認して、車から離れた方がいいですよ。もう盛大に雨漏りしますからね。だから今ちょっとこれ持ってるからうまくちょっとやりにくいんですけど、ちゃんとギュッと押さえつけながらこうね、力入れて押さえつけながら、もう一個の手でガチャンガチャンと締めていくということをやらないと思わぬトラブルになる。で、うまくねかからない時はもうこうね、ここ持ってここ持ってね、ギュッとこう手にあばらつくんだけど、こうやってやってうまくかからないなと思ったら、手持ってこれをねこう引っ掛けちゃって、それでやった方が確実に止まると思います。ボンネットなんですけど、これね、
アルミなんですよ。だから軽いんで、下ろしてきて、ここで手をグッとこうやって締めるといいと思います。でこの時にね、この辺がちょっとね浮く油させてから大丈夫かな、ちょっと浮くことがね あったりしました。であとそう、これがね、こっちが硬いんですけど、そっち側がねちょゆるゆるなんです。これもね、なんか対策してください。でワイパーはオリジナルのままなんですけど、ここあの錆びてくるんで、これ何回か塗ってますね。そんなところかな。外はじゃあちょっと車を移動させて、リアのこの話をしましょうかね。はい、これがヒッチキャリアをつけた状態です。でヒッチキャリアはあの今回のオークションの出品に、出品というか付属します。これ付属します。ヒッチメンバーもヒッチキャリアも付属します。今ちょっとこの最後のピンを止めてないんですけど、ロックの棒は入ってる状態です。で、これね素でつけちゃうと、そのなんていうかな、太さ的にはこのカートのヒッチキャリア、これもね組み立て式なんで、使う前にこうネジはねきちんと閉まってるかどうか確認してくださいね。これ組み立てたの私ですからね。で、この太さと、この太さとロードスターのその1メンバーの口は同じ大きさなんですけど、ここにつけちゃうと低いんで、何ていうかな、坂道こう当然前が上がって後ろ下がりますよね。ちょっとした坂でもここね、ヒッチキャリアここ打つんですよ。だからヒッチキャリア自体を上に上げたい、上げるために、こういうアダプターを、これも輸入eBay で買って輸入したんだけど、これをつけてます。でこれ単純につけただけだと、こう後ろの方に行きすぎるっていう問題があったんで、鉄工所に頼んで、この鉄骨の部分に穴を開けてもらってます。この穴開けるのがね、この鉄がすごい硬いんで、普通のじゃ穴開かないって言って、わざわざ、私埼玉県の新座市なんですけど、川口までこれを送って川口の工場で穴開けてもらうっていうことをやってもらったんで、結構ね穴1個開けるだけでね、結構なお金取られましたね。で今よいしょ、ピンがこのピンを向こう側につけてないんで、まあ抜いてますけど、よいしょ、抜いてで外すんですけど、これめっちゃ重いですよ。ちょっとこれ持ったままでいいかな。よいしょ。で、よいしょ。で、ちょ。これかな。この穴がね、穴が開けたしてあります。なとっかな。で、だからこのアダプターがね、こっちが細くて、こっちが太いっていうのしかなかったから、これ2インチなんですよ、ここが。だからこのキャリアのヒッチキャリア側に付属のアダプターを入れて、まあ、この辺もまあこの辺詳しい人だったら分かりますよね。私がわざわざ説明するまでもないと思います。まあ、これは付属してくると、そんなとこかな。はい、これがまあおまけの数々なんですけど、まあ、おまけなんでね、これについては、使えたり使えなかったりというか、使えなくてもね、まあ、笑って許してっていう感じなんですけど、まあ、もともと前のオーナーがいて、私が、二人目のオーナーと、まあ前のオーナー友達なんですけど、受け取った車なんで、これらはね、私の友人が、車を私に譲ってくれた時に一緒に入って渡されたものなんで、私もよくわかってないものが大半だし、今回蓋を開けて初めて気がついたものもあります。だってこれ標準の、あったんだね。これね、ボンネットのところのマーク取り替えられてて、あれね、あんまり気に入ってないんだけど、こっちの方がね、私好きなんだ。今更見つかっても。で、これはおそらく取り替えた、光るようになってるんですよ、現状ね。これだから光らない。これがノーマルの反射板なんですよ。で、これまあノーマルの燃料タンクの蓋ですね。今、取り替えられてるんで、取り替える前のものがあるということで。これがね、なんか聞くところによると、こう湿らせて、なんか塗って湿らせて使うフィルターらしいんですけど、これも私普通のごく一般的な、フィルターに変えてるんで、これ、まあ、転がってるだけです。で、これね、吸気口のとこなんですけど、現状のものはね、溶けちゃってるんです、一部。で、これ今新品があるんですけど、まあ、全く使わないまま。まあ、溶けててもね、特に吸気のところの外側が溶けてるだけなんで問題ないんで、私はそのまま使ってました。で、まあ、あとね、うちに来た時はこんなライトがついてたんですけど、これものすごく暗くて、で、まあ、ノーマルのシールドビームに変えたんですけど、ノーマルのシールドビームも暗くてね、
いや、昔の車ってすごいなって、まあまあまあ、とはいえ、ね、私あれ2代目ですからね、まあ初代出た時に買ったっていう話はまあ前もしたというか、まあだからこういったパーツがゴロゴロありますけど、まあだから私1代目を持ってた時はね、これ、まあ、ガスケットかな、これ足置きですね。取り替えられてるんで、ここにあるということで、あと、そう、これもね、確かね、この、今の送ってる車のやつ、この中が一部、割れてる部分がね、確かね、あると思うんですよ。普通に動きますけどね。で、私、それ自分で補修したんじゃなかったかな。ちょっと、うろ覚えですけど。で、これまあ、動く状態のものなんで、まあ、取り替えでもいいと思います。で、これ、前のオーナーは、前のオーナーというか、その友達は、電動のアンテナにしてたんですけど、まあ私は普通のねじ込みに戻したんで、これあるんですけど、これが正常に動くかどうかは、確かね、奥まで、もうすでに引っ込まない状態だったような気もしますね、これね。あとスイッチをね、別付けしてたものを外しちゃってたりもしたのかな。あれ？これ、あとなんか巻いてあるの？これラジオの。ラジオの？ああ、そっかそっか、これラジオのアンテナだからか。で、で、何を言ってんだ、俺は。これノーマルの、ステイだね。うん。まあ、位置がずらしてあるね、ナンバープレート。ね、ナンバープレートの位置をずらしたのは私がやってますね、あれ。カバン、これね、純正の、オプションで、こんなんあったんだよ。俺、昔持ってたよ。1万円ぐらいしないじゃない、こんなんだよ。これね、スナップで、運転席の後ろの斜めの部分にパチンって止める。で昔のね、ユーノスのオプションカタログに見ると出てくるやつですね。でこの辺のなんか、細かなのはよくわかりません。まあ以上、こんな感じで、おまけが付属してきます。まあ、良き人に、のところへ行くことを願っております。以上、おきらけが車の解説をしてみました。